安全保障関連法に反対する学者の会の呼びかけ人で、共謀罪法案の提出に反対する刑事法研究者の声明の呼びかけ人もしております、京都大学の高山でございます。今政治家によって行われているのは政治じゃなくてもう犯罪です。私刑法学者なんで、いろんな犯罪知ってるんですけど、あれもこれも捕まってないんですね。例えばその統計という法律では、統計の内容を事実と異なるものにしたら犯罪って書いてあるんです。ちゃんと処罰規定があるんですよ。そして文書犯罪も、紙の文書の偽造や変造、それから廃棄ですね。そして、電子的なデータ、電磁的記録についても改ざんや不正搾取、そして、機器廃棄というのは全部これは重罰の対象になってるわけです。そしてそれを無理やりやらせると強要罪、無理やりじゃなくても職権を乱用してやらせると公務員職権乱用罪です。そして日本では賄賂罪の規定も、公務員の賄賂罪は、金品などの財産的な利益でなくても、そうでない利益を使った場合でも賄賂罪が成立するってことになってるんですよ。だからもうそこら中犯罪だらけです。母とテレビを見ておりましたらば、玉城知事が安倍首相に会ったっていう話で、有権者の4分の1が辺野古新基地に反対したからとか言ってるんですけど、 72% の投票した人の 72% って言わないんですよ、 NHK は。で、これを論理的には間違いじゃないけれども、わざと誤解を招くような言い方にしてるんですよ。例えば次のようにこういったの奴隷状態になっているジャーナリストさんや官僚や、司法、機構の方々を救出できるのは市民しかないんです。今年は選挙の年ですから、選挙で犯罪を横行させるような、政治の在り方は変えていかなければならない。もうそれしかないんですね。だから今日のデモもそれで皆さんに、真っ当な政治家が当選するように呼びかけるためにも、このデモを成功させていきましょう。よろしくお願いいたします。こんにちは、高円寺の素人の乱というものをやってる松本と言います。よろしくお願いします。とりあえずもう本当ね、安倍さんには死んでもらいたいなというか、死んでほしいなというか思うんですけど、まあ、なかなかね、死んでほしいなと思う人ってあんまりいないと思うんですけど、ね、久々に出たなっていう。まあ大体中央が中心で決めるか、こうで、まあ、あとはそう、ね、すぐ海外へと喧嘩したりとかね、すぐ武器買ったりとか、そういう、まあ、とりあえずね、アホなんですよあいつ。だからなって言うのはね、もうすごい大事なことだと思うし、ロックは 歌えねえって書いてますけど、そのああいうね、安倍みたいなこうせせこましいやつにはね、そのロックの魂なんて分かるわけないし、まあ、とりあえずこういうその自由な人たちの、生き方みたいのをちょっと知らしめてしまおうみたいな。